こんにちは。で今日は2018年12月11日ね。でただいま夜の8時過ぎです。で現在ですね、ラクシー駅、バンコクから北に 1,2,3 4つ目の駅ですね。で北大、それから東北大線の駅になります。ラクシー駅です。さて今日はですね、これから、チェンマイ、北タイにある、バンコク第2の都市ですね、のチェンマイというところまで行きたいと思います。さて夜の駅というのは結構蚊が多くてですね、今の時期はそうでもないんですけれども、まあ、特に雨季の時期なんかだと蚊がいっぱいいて、夜回ってるとですね、足が蚊に刺されたりして結構辛い思いをします。しかもエアコンがないんで、また暑くて、それからまた列車が遅れるのが常なんで、まあ、そういうところで、まあ、駅でも結構、また列車が入ってきます。ちょっと止めましょう。まあ、4、5年前までの状況に比べると、列車の遅延はかなり良くなりまして、特にバンコク発の、夜行列車というのはですね、昔だと例えば20分、30分、1時間、それから2時間で、私が知ってる限りでは3時間なんていうのもあったし、それから一度はもう3時間以上待ってこないんで、もう家に帰ったと、そういうこともありました。今は結構そうですね、例えば5分、10分、まあ、せいぜい15分ぐらいかなという気もするんですけども、かなり良くなっております。おそらくレールを枕木から、それからコンクリート製の枕木に交換したこと、それから、夜行で中国製の寝台車が、全部で160両かな、それが増えてから かなり良くなったような気がするんですけども、まあ、これはあくまでも想像でしかありません。詳しいことはよく分かりません。もしかしたら国鉄の職員の方が頑張って仕事をし始めたのかもしれません。さてラクシーの駅なんですけれども、駅舎がですね、一番北側にありまして、で我々が乗る今日一等車なんですけども、一等寝台車が一番南ということで、北から南の方にずっと歩かなくちゃいけません。今歩いているところです。ですね、今これから遠くの方にですね、光が見えてきました。これで見えるかな、ちょっと見えないかもしれないけども、あれがですね、13列車、バンコクチェンマイ行きの列車になります。さて早く歩かないと。というわけでギリギリホームには乗っかってました。これ全部何号車なんだよ。14号車、11号車。カップくんか。ブリーだ。ブリー。チェンマイか。ブリー。ブリーだ。ไม่มีครับ。ครับ。ชั้น1ครับ。โอเคครับ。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 ครับเชิญเลยครับมีคนหนึ่งเข้ามาก่อนมีคนหนึ่งเข้าอยู่รออยู่แล้วครับどうもどうもこんにちは。รออยู่แล้วครับどうもどうも友達のNさんです。どうもこんにちは。待ってね。なんかもうすでにあ、これやってて。あ、よかったよかった。どうもありがとうございます。いやいや。はいはい。どこで来ないんじゃないかなって俺は焦って。いやいやいや、焦らなくても大丈夫ですよ。はい。というわけで、はい、久しぶりの1号車、一等列車ですね。ヒュンダイ。いや、嬉しいな。はい、というわけで、ちょっと一回切りましょう。客室の案内です。全部で12部屋、24人ですね。1部屋2人の仕様になっております。1997年製のデーウ製、日本でいうとダイウですね。ダイウの車両になります。かなりもう古くて20年以上使っておりますが、こんな感じですね。ちょっと古いんで日本の旅館のようなイメージがあるんですけども、こんな感じで、まあ、進行方向に対してクロスにベッドが2段ベッドになっておりまして、
まあ、ここに、テーブルがあります。それからカーテンで、カーテンはタイの標準のカーテンです。このちょっと安っぽいカーテン。それからこのシーツとかこういうのは毎回新しく変わります。でここは下はマットですね。マットはね、こういうマット、こういうマット。それからあとですね、毛布に関してもシーツ、タオルケットですね。タオルケットに関しても毎回、クリーニングに出したものが、こういった綺麗なものが配られます。それから上の方だと、あとライトがあったり、これ結構壊れたりするんですけども、ライトとあとは物入れですね。それからそれからこの上の方だと、ここに、ですね、収納ボックスがありまして、それからこの辺がスイッチ類ですね。照明、それからエアコン関係かな。エアコン関係はないのかですね。一応ボリュームとかあるんですけど、今使われてますね。でちょっと今回初めて気がついたんですけども、ここにコンセントがありました。使えるのかな。それでこれが、ちょっと待って、こっちはどうしようか。それからあとロックの部分はこんな感じですね。こんな風になって、それからこっちが下ですね。下の方は、こんな感じで、一箇所ね、どこだっけな、これが何だろう、これがこれ、こういうのがね、ここに昔ね、なんかね、取っ手というか、なんかね、かけるところがすごく邪魔だったんだけど、こんな感じですね、はい。それからそれからあとはここに、フックがあります。ハンガーかな。それから一応コネクティング仕様になっておりまして、隣の部屋と、コネクトできるようになっております。それからあとは洗面所がありまして、洗面台、こういったちっちゃいもの、水出る。あ、そうですね、水がちゃんと出ますね。石鹸もついてるし、あれ水はついてなかったっけ。いや、水はこれから配ってくれる。あ、本当、あ、本当、ありがとうございます。今配った。水はこれから配るんです。そうです。はい、それから鏡もありまして、こんな風にですね。あとはここに、一応部屋はこんな感じになっております。まあね、ここの場合、2棟に比べてベッドが広いのはすごく、便利だし、やっぱ個室というのはちょっとね、何でもできるから、いやー嬉しいですね。バンコクから地方に行くときとか、昼間の移動よりは夜移動した方がホテル代の節約にもなるし、そういった意味でもいいんじゃないでしょうか。ただいまランシっていうのは駅前なんですけども、我々の、泊まった、ですね、客車の前が雑貨屋さんになっておりまして、なんか窓から雑貨屋さんの、お菓子がもろ見えという感じで、手を伸ばせばすぐ、泥棒できるような、万引きできそうなくらいの近くにあります。まだ開かない。で現在タイ国鉄は、飲酒が禁止されていまして、ビールとかお酒類は、列車内では一切飲めません。それから駅でも飲めません。そういうわけで夜の楽しみについては、いやいまいちなんですけどね、こういった、夜のなんていうのかな、もう今回はですね、遠足気分で、列車に乗っておりまして、まあそういった意味ではね、これからじゃんじゃんワイワイガヤガヤお酒を飲みながらやりたいんですけども、そういうわけにもいかないようです。でしょうがないんで、今日はですね、来る前に、コンビニでちょっとお買い物をしてきました。いつものセブンイレブンです。でですね、いつも私の大好きなサンスナック、今日はですね、これサンスナックはひまわりの種なんですけども、これなんだろう、わさびなんだ、わさびカニカマ味ですね、今日は。それからあとはこれはですね、豚肉の筋のなんだろう、揚げたやつかな、そんな感じですね。ちょっと 辛いんですけども、こういったものを夜のつまみにはちょうどいいんじゃないでしょうか。それでしょうがないんで、ですね、ペプシコーラということになります。それとは別に、どうぞというですね、これはライスクラッカー、日本のおせんべいですね。そういったものもあります。これがですね、トンガーデンのですね、これはね、パッキーマオブレッドビーンズ、ブロードビーンズ、ちょっと辛いお豆ですね。この最近私が気に入っているトンガーデンのお豆です。以上です。アユタヤの駅に着きました。でこちら側からはやっぱりね、14両目なんで駅舎とか全然見えないから、外がこのようにゴミの山という感じですね。というわけで外国人の方が2名ほど、え、この人たちは降りたんでしょ。え、いや乗ってくる、後ろに、いや、後ろ扉ない、あるある、ある、俺後ろから乗った。あ、本当、うん、乗ってくるのかな。へえ、あ、外国人の方が結構いますね。急いでます。さすがアユタヤって感じ。
でもそれだったら2号車から乗ればいいんじゃないのって感じなんだけど、夜中の有田屋駅、夜中といってもまだ9時半です。9時半頃だよね。そうですね、今年は有田屋に何回来たんでしょうか。ちょっと覚えてないけど4、5回は来てるのかな。一等車のトイレについてです。まあ、入り口はこんな感じ。それで、一等車にはトイレが2箇所ありまして、まず1つ目が洋式トイレです。こんな感じで、まあ、体式に水洗のタレがついておりまして、あと洋式の方で、洋式便座なんですけど、これ便座があるようで、これ固定式なんですよね。下がついてる。下がってですね、濡れたら濡れっぱなしで、小便をする時にも、まあ、こういう形でこれが上に上げられないの でしょうがないから、大きな方をする時には、まあ、しょうがないんでティッシュペーパーで拭くということになるんでしょう。それからあとこちら、シャワーもできるんで、シャワーもできます。で、私もシャワーは使ったことないんですけれども、これあれですね、市販の電気温水器がついております。見てもこんなんだったかな、ちょっと覚えてないですけども、まあ、こんな感じで、一応シャワーもできるということで、まあ、いつかは利用する機会があるんでしょうか、私には分かりません。こちらがですね、和室で、だってこちらが和室用トイレなんですけども、まあ、こんな感じで、はい、でなんかいつの間にか私の知らない間にこういった絵も貼られておりまして、以上です。こんな感じですね。ただいま11時半です。ですね、もうそろそろナコンサワンに到着予定なんですけれども、そろそろ寝ようかと思います。で、まあ、先ほども言ったんですけど、かなり、ですね、ちょっと冷え込んできまして、体感温度が23度ぐらいかな、まあ、そんな感じで、タイの、寝台車ですね、タイ国鉄の寝台車に乗るときには防寒対策が必要です。というわけで、私は今回初めてこのエアアジアの、ブランケットですね、これを持ってきたんですけども、いや、たまたまですね、うちにあるスウェットシャツをちょっと探したんですけども見つからなくてですね、しょうがないんでこれを持ってきたという次第です。で、いつもだ と、そうですね、スウェットシャツかセータープラス、靴下、それを履いて寝るということになります。ただここにもですね、ブランケットがあるんですけども、これですよね。これだけではやっぱりね、ちょっと寒いんですよね。そういうわけで、そろそろ寝たいと思います。あ、ちょっとこれからですね、ブランケットの方を、ね、開けたいと思います。ちょっと画面が揺れてしまって、ブランケットはこんな感じで、ちょっとね、重い感じでね、私はこの重い感じが結構好きなんだけども、まあ、これで結構保温性があるんで、これはこれでいいかと思います。ただですね、この上のベッドにいると直接ですね、エアコンの風が、当たるということで、その辺も考えてですね、なんていうかな、風の向きを調整したりとか、これですね、そうしないと。で、今いる部屋のやつはちょっと壊れてるのが多いんで、まあ、それも考えながらちょっと寒さ対策はしたいと思います。熱帯の国なのに寒さ対策をしなくちゃいけないのがタイの状況です。で、あと靴下も履きたいと思います。よいしょ、ちょっと靴下を履くとですね、結構足というのが冷えるんでね、靴下は結構防寒対策には結構効果的面な対策の一つになります。そういうわけで、今日は多分これで寝ることになっちゃうんでしょう。一応短パンとか持ってきたんだけど、思ったより今日はね、この部屋が寒くてですね、ちょっと短パンを履くのをやめました。そういうことです。ナコンサワンの駅なんですけれども、あ、動き出しましたね。一番隅っこの車両ということで、駅舎が全く見えなくて、
ね、明かりも暗いんですけれども、まあ、一応動き出したんでこれから駅ちゃんが見えるかと思います。ちょっとそこまでビデオを流してみましょう。ただいま23時30分もう駅には職員の方しかいないのかな。職員の方はおそらく何名かはいると思うんですけども、お客さんはこの人は誰、あ、寝てる人がいますね。この人たちは何かな、夜行列車を待ってんのかな。あ、結構いますね。うん、少なからず 10名ぐらいはいたのかな。これは荷物車の関係の人かな。そうですね。というわけで、ナコンサワン、さようならという感じで、そろそろ寝ようかと思います。さてですね、そろそろ寝ようと思うんですけれども、やっぱりですね、上の方の、ライトは壊れておりました、残念ながら。というわけでしょうがないんですけども、これ壊れてる確率が結構高くてですね、まあ、一等車、それから二等車ですねの寝台でも、まあ、壊れてる確率はだいたい2割ぐらい、そんな感じだと思います、私の経験では。というわけで電気を消します。おやすみなさい。あ、ちょっとその前にですね、でこれ寝るときはですね、こんな感じ、ちょっとね、今お家から持ってきたこのエアアジアのブランケットを一緒に使ってるんですけど、こんな風にしてちょっとこうやって、いやというわけで、このようにして寝るわけですが、ちょっと T シャツが今日はちょっと寒いんで、この家から持ってきたブランケットを二重にして寝たいと思います。でこっちの方はですね、一応ですね、転落防止用のこういった柵がついておりまして、まあ、こういった状況で、そういうわけで電気を消しましょう。はい、おやすみなさい。というわけで部屋は真っ暗になりました。